ゃめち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 ゃ僕は実は YouTube でな、ちょっとブラキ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 、そしたらっすね、ちょっと衝撃的なことが分かっちゃいました。おそらくサムネイルとタイトルを見てもらったら分かると思うんですけど、こちらにですね、一番上なんですけど、衝撃、この音を聞くと幽霊が出てしまうというよ。やばいそうだ。やばい、ちょっと音源を見つけてしまったんですけど、まあその関連動画にあの呪文を解くとか、聞くと幽霊を出現するとか、なんかうわっていうちょっとあのビビる要素があるやつがあるんですけど、ちなみにこれ僕の動画です。5ヶ月前です。いや、 YouTube の公式は俺の動画まで怖い怖い扱いにしてしまって、全く愉快だな。すいません。ということで、ちょっと僕あの幽霊に関してはまあいろいろと過去の動画でちょっといろいろやっちゃってるんで、任しとけっていう、任せろっていうやつなんですけど、今からこちらの音を聞いてみて、僕は実際に今から幽霊ちゃんをうーんって僕が幽霊を見て、皆さんにその幽霊の姿と特徴を伝えていけたらなと思っていますよ。レッツゴここ僕のお母さんの部屋なんですけど、僕のおじいちゃんが一回ここであの幽霊を見たことがあるって言ったんで、高校で継承してないと思います。ん？大丈夫だ。うんうん、アパマン、大事なところ、ソーセージ、ミートボール、お稲荷さんの皮。います。こちらのあれになるんです。これを今から再生したら、幽霊が出てくるらしいので、この目で捉えて、そいつを俺がぶっ倒して、リユースショップに売ってこようかなと思います。幽霊の価格は一体何もなのか。いきます、流します。いきます。3、2、1。どこだ？どこだ？あれ？あれ？どこだ？どこだ？てか何も聞こえないんだけど、え、これ本当に流れてんの？大音量のはずなんですけど、多分これ僕たち人間には多分聞こえない音なんですけど、確かにこのスマホから何かが流れています。それがあの幽霊に聞こえちゃってるっていう。すいません、脅しです。どこだ？出てこい！ピピッと、おい！今のは出てこなかったんで、もう一回流したいなと思います。おらなくね、これ。嘘か、やっぱ嘘かよ。こんなに騙されるやつおんの。はぁかよ、マジおもんね。ガチで幽霊見たかった。幽霊おった、俺とっ捕まえてギオに撃っとったのに。あっさいな、まあ、最悪や、見たかったな。ハイパー。あれ、なんで消えたの？え、なんでフラッシュ消えたの？え